快速草津駅です。山科、大津、石山、南草津、終点草津の順に止まります。上台は一番後ろの車1号車と9号車にございます。8号車と9号車の間、乗り抜けできませんのでご注意ください。車掌口です。お客様に車内での携帯電話のご使用についてお願いします。優先座席については、本座座席にはそれ以外の場所では、マナーボードに設定の上、そのままご遠慮くださいますようご協力をお願いいたします。次は山科です。山科を出ますと大津へ止まります。